そして今回バランス割り地獄くの一にもう一人のセクシーアイドルが挑戦状を叩きつけた。葵空22歳葵さん、はい、間もなくスタートになりますけれども、やばいです、もう突っ走っちゃえばいいかなっていう感じです。そのナイスバディとキュートの笑顔で男性ファンを虜にしています、タレント葵空。シータレント葵空、驚異の肉体ポテンシャルを見せる。キャーキャー言いながらなかなかいいぞ富裕層。続いては三角橋です。タレントの葵空22歳、これもいい、超えてきた葵空。なかなか運動神経もあるようです。芸能界ナンバーワンセクシークイーン、さあ空ちゃんが、空ちゃんが棒にしがみついた。空ちゃん棒にしがみつく。さあ続いては円柱乗りだ。さあここはドラム缶をどう乗りこなすか。青い空前に進めるか。絶叫しているがなかなかうまい、バランスを崩すが、空ちゃんが、空ちゃんが前へ行く。おーっとこれもいった青い空。特技はなんと青い空は居合道です。武道で培った肉体と精神。さあ青い空が斜面走、空ちゃんが揺れる、空ちゃんが、空ちゃんが行った行った。そらちゃんが落下棒どうやっていくのか、うん、またぐのか、またいだまたいだ、谷間がまぶしい。そらちゃんがスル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 と、さあ急げさあ急げ、青い空時間がないぞ時間がない、そらちゃん頑張れ、そらちゃん頑張れ、タイムアップタイムアップ。あーもう青い空やりました。あともう少しでしたよ。すごいですね、頑張った私。頑張りました。やばいやばい、ありがとう。ありがとうございます。あ、約束ってやつですね、すいません。次回もぜひお待ちしておりますので。はい、はい、頑張ります。